スーパーファイト55キロ契約那須川天心 VS キム・ジンミン。青コーナー 54.7kg 韓国 CMA コリアカメオ MMA 体育館所属キム・ジンミン。赤コーナー 55.0kg ライズバンタム級4位那須川天心。レフェリー山根雅美。スーパーファイト55キログム契約3分3ラウンド延長1ラウンドの戦いとなります。この戦いは熊久保秀幸さんを交えてお届けしていきます。熊久保さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。赤コーナーに那須川天心、青コーナーはキム・ジンミン、この両者の対戦ということになりますが、熊久保さん、はい、さあ那須川がどんな戦いを見せてくれるか非常に楽しみです。はい、そうですね、はい、本当のところも同じね、このごたわく総合体育館でですね、衝撃のデビューを飾りましたからね。そうですね、あの那須川にとってはこの大田区総合体育館というのが一つ思い出で、はい、アマチュアの戦績の最後の戦いもこの大田区総合体育館、そしてデビューもここ、はい、縁があるんですね。ありますね、はい、そしてブレード1という記念すべき大会のこの放送が、生放送がね、はい、始まった第1試合もこの那須川が登場ということで、かなり気合いが入っています。速攻のミドル強烈。まず那須川のことを教えていただけますか。はい、そうですね、天才と言われるぐらいですね、まあ、本当全てにおいてですね、まあ、優れている。まあ、子供の頃からですね、はい、あのたくさんの試合の経験アマチュアで積んできて、まあ、今年あの高校生になったばかりなんですけども、うん、はい、もう大人をですね、ノックアウトしてしまうぐらいの、はい、もう強さを持ってますよね。はい、もう本当ありとあらゆるテクニック使いますし、その全てがもう倒せるという技術を持ってますよね。なるほど、はい、一方の青コーナーのキム・ジンミンですけれども、はい、キム・ジンミンの蹴りかなり速いですね。そうですね、あの今度ですね、まあ、全国大会でも優勝経験があるということで、まあ、テコンドーベースなんですけども、はい、まあ、ちょっと気になるのはあの MMA、 あの総合格闘技もですね、試合経験を積んでると思うんですね。あの MMA の選手ってやっぱりあの体の強い選手がまず多いのと、あとあのキックボクサーとは違うリズムであったり間合いであったりというのを持ってるんですね。はい、ですからそこで、まあ、あのキックボクサーはキックボクサーになっている選手は戦いにくいというケースがよく見られるので。なるほど、はい、そういった中で那須川にとっては逆に言うと一つステップアップするいい戦いですよね。そうですね、はい、の経験としてはすごくいいと思いますね。まあ、那須川選手もですね、あの最初の一撃が強烈だったせいか、うん、あのキム選手もかなり強い蹴りを出してますよね。両者ともにこのリングの上でアグレッシブな戦い、気合の入った戦いを見せています。この戦いは3分3分1ラウンドで行われていきます。ふわっきましたね。ダウン、ワン、うまく前が突っ込んでいたところ、那須川天心相手のボディに膝を蹴り込みましたが、ああもうダメですね。那須川天心、那須川天心、かなり強烈に食い込みましたね。